はい、どうもこんにちは。専業農家歴30年の DIY インベストメントです。今日紹介するのはこのマキタの充電式エアダスターです。 18V のです。実はこれね、まがいもんですけど、中国製のをもう3ヶ月ぐらい前にね、買って使ってたんですよ。こういうやつね、こう風が来るやつなんですけど、これがこれがあるのにね、なぜわざわざこれを注文したかね、そういうのも含めて今回説明したいと思います。これね、実はものすごく刈り払い機に便利なんですよ。刈り払い機とかね、まあチェーンソーもそうですけど、プラグ外すのにしてもそのまま外しちゃうとゴミ入っちゃうんですよ。でこれでヒュッと拭かないとダメなんです。これとあとエアクリーナーですね。エアクリーナーもしょっちゅう掃除しなくちゃいけないし、ここのエンジンの下、燃料タンクとエンジンの隙間の時に落ち葉が入っちゃってオーバーヒートしちゃう可能性もあるんですよ。こういうのをこまめにね、これでやってやると。あとギアヘッドもホコリが溜まったりゴミくずみたいのが入ってるんですけど、これもまあこれだけではちょっと足りないですけど、これでバッと拭いてやることですごく故障しにくくなります。特にね、プラグなんていうのは外さなくていいのに外したために周りのゴミ入っちゃうんですよ。必ず周りにゴミついてますから、そういうのをこれで吹き飛ばすと、そういうね、非常に便利なものです。それで、実はね、僕専業農家30年やってまして、コンプレッサーとかね、そういう設備あるんですよ。あと自動車2級整備士っていう資格を持ってます。国家資格です。でもそれでもね、これにね、飛びついたんですよ。これはすごい便利だって。どうしてかっていうと、コンプレッサーってね、圧力スイッチ入れてから圧力上がるまで結構時間かかるんですよ。で使い終わったらタンクの中に水が溜まってしまうので、ドレンを開けて水を抜かなくちゃならないっていう、すごい面倒くさいんです。音も大きいしね。それでやる仕事は一瞬で終わってしまうんですよね。この燃料タンクの下に溜まった葉っぱをこれでヒュッと吹き飛ばすとか、プラグの周りをふって拭くとかね、その一瞬で終わってしまうんです。だからね、これ本当刈り払い機とかチェーンソー用に作られたんじゃないかと思うほどすごい便利なものです。それで、先ほどこれ3ヶ月前に注文したって言いましたけど、これね、なんかすごい品薄みたいですね。その中国の生産の状況もあるかもしれないですけど、マキタ自身こんなに需要があるっていうの分かってなかったかもしれないですね。ではね、これ早速開けてやっていきましょう。これやるとね、すごい何でもできちゃうって言っていいと思います。何やるにしてもこれ必要なんです。それではこれ開封しますね。はい、何事も起きません。これね、説明書が入ってます。でこれね、ブラシレスモーターです。で先ほどの中国ブランドのやつは、5000円ぐらいで買いましたね。3ヶ月ぐらい前ですけど、Amazon で5000円ぐらいで売っていたものです。でまさかね、ブラシレスモーターではないと思います。で、このね、ボディの形状とかね、大体同じなんですよ。でどっちもマキタの、こっちはもちろんマキタのバッテリーつきますけど、この中国ブランドのもマキタのバッテリーがつきます。でちなみにこのマキタのエアダスター、これもメイドインチャイナです。これね、ボディの形とかほぼ同じですよね。もしかすると本当に忠実にコピーされたものかもしれません。で違いはこのモードっていうのがここについてるんですけど、モードっていうこのフルスロットルをしっかり握っても強さ調節ができるんですけど、こっちはモードがダミーになってます。これの場合はね、いろんな仕様はあると思いますけど、こういうのがダミーになってます。で、あとね、このオプションですよ。オプションね、こっちは浮き輪ですね。浮き輪に空気を入れたりとか、そういうものもノズルの先端あるんですけど、あとね、こっち これはね、この吸い込む側につくんですよ。でこのオプションも多少純正品とこちらは違います。例えばここに
エアクリーナーがつくんですよね。純正、マキタ純正はエアクリーナーがつきます。これは、こちらはね、このまがいもんの方はつきません。そういう違いはあります。じゃあね、これ、まあ、本来は、エアクリーナーのね、エアクリーナー、チェーンソーのあれの前に、この、一応これも使ってみます。家庭でもパッと使えるので、非常に便利なんですよ。で、これ、ここをね、回転させて、外して、これを、つけます。簡単につきます。ね、ペットボトルを潰してみたいと思うんですけど、いろんなノズルあるわけですよ。例えば、ここプレハブなんですけど、プレハブの引き戸、プレハブで出入り口が引き戸になってるんですけど、引き戸なんかの、ね、引き戸のレールにほこりがたまるんですよ。そういうのをバーッと拭いたりとかね、すごく便利です。まあ、こういう作業場だけじゃなくて、作業場の中でも使うし、車の中でも使うし、家庭でも使うし、すごい便利です。これがコンプレッサーと大きく違うところです。やっぱハンディタイプで、バッテリーが充電式なので非常に便利です。あ、それで遅れましたけど、これマキタ純正品1万7000円ぐらいします。で、このまがいもんのやつは5000円ぐらいで買いました。どちらもバッテリーは付属していません。で、ここにこういうアタッチメントを、これワンタッチでカチャッとね入るようになってます。これをつけて、あとこれをね、ペットボトル側につけて、ちょっとペットボトル潰しやってみてます。これをこんな感じで入れます。こういう感じで、こういう感じで一瞬で潰れると。それで、キャップをすればね、戻らないですけど、あとね、これは、中国ブランドです。これにもこのマキタの純正品がぴったりついちゃうんですよね。で、マキタと変わらないですよね。で、ちなみにやれば、これで元に戻ります。次にこれに、こういうアタッチメント、サッシを掃除するアタッチメントをつけてみます。で、これ簡単にね、ワンタッチでつきます。